驚いたけど嬉しかった。何より君が僕を恨んでいなかったということが。これからここで過ごす僕の毎日の大切な拠り所になります。ありがとう、ありがとう。ナイロビで迎える三度目の四月が来て今さら。千鳥ヶ淵で昔君と見た夜桜が恋しくて。ふるさとではなく東京の桜が恋しいということが自分でもおかしいくらいです、おかしいくらいです。三年の間あちらこちらを回り、その感動を君と分けたいと思ったことがたくさんありました。ビクトリア湖の朝焼け、100万羽のフラミンゴが一斉に飛び立つ時、暗くなる空やキリマンジャロの白い雪、草原の象のシルエット、何より僕の患者たちの瞳の美しさ、偉大な自然の中で病と向かい合えば、神様について人について考えるものですね。やはり僕たちの国は残念だけれど、何か大切なところで道を間違えたようですね。過ごしました。こんなところにもサンタクロースはやってきます。去年は僕でした。闇の中で弾ける彼らの祈りと激しいリズム、南十字星、満天の星、そして天の川。診療所に集まる人々は病気だけれど、少なくとも心は僕より健康なのですよ。僕はやはり来てよかったと思っています。辛くないと言えば嘘になるけど、幸せです。あなたや日本を捨てたわけではなく、僕は今を生きることに思い上がりたくないのです。空を切り裂いて落下する滝のように、僕は淀みない命を生きたい。キリマンジャロの白い雪、それを支える紺碧の空、僕は立つライオンでありたい。くれぐれも皆さんによろしく伝えてください。最後になりましたが、あなたの幸せを心から遠くからいつも祈っています。おめでとう。